ナイス。ましたね、ちょっと合わせが甘かったけど、もう一回合わせます。開始早々かかりましたね。クロダイです。引きがね、ものすごい強いんで、本当に面白いですね、この釣り。ベイチヌドロップこれがこれで釣れたのがそれが一番嬉しかったです黒田いますね。いますね。ちょっと右のスリットから1メーター左、そこから1メートルに。ましたね。あ、テーリングしてますね。すごいですね。そこから。もう少し、もう少しつけなきゃダメだな。よし、ギリギリ来ましたね。今沈めてます。
フルがいますね。よし、食いましたね。壁ギリギリに落としてフォーリングするフライを食わしています。今の貝のついた下のあたりにクロダイ何匹もいたんで、うまく食ってくれましたね。気がすごい強いんで、ちょっとね、慣れないと結構慌てちゃうんですよね。自分も初めてやった時、本当この強い引きにびっくりしちゃって。ナイス。いいクロダイですね。リリースしちゃってください。はい、ナイス。ありがとうございます。はい、イミガシャンですね。おめでとうございます。ね、壁にこう今ギリギリに、まあ可能ならね10センチ以内で落として、あっ、きわ、外れましたね。今食いましたね。今ぴったりいきました、ぴったりいきました。ちょっと一回フック確認します。これね、定期的にフック確認した方がいいですね。かなりこうクロダイの口硬いんでね。あとは壁とかに当たってポイントがダメになっちゃってたりするんで、OK です。またね、フライが重いんでね、なかなか投げるのが大変です。はい、いい感じできましたね。あんな感じで L 型にラインが落ちるといいと思います。今ギリギリ落ちましたね。で抜けてきましたね。今もいい感じで落ちました。ラインの先端が止まることもあるし、変化があったらね、一応引き合わせしてみます。あんな感じが理想ですね。ちょっと潮効いてるんでラインがね、こう、あ、クロダイいますね。ラインがね、こう動いていっちゃうんでね、ちょっと緩みを与えて、すんなり沈むようにしてます。今渓流でいうメンディングですかね。キャストして、でラインを全体を緩めますね。潮で流されてっちゃって、こうフォーリングの状態が引っ張られちゃうと多分あんまり釣れないと思うんで、素直にフォーリングするように糸を緩めてます。
壁際についてる遺骸を食べてるっていうことで、貝の下にはクロダイ結構いると思うんですよね。またね、貝が密集してる場所なんで、ちょっと頑張って狙ってみます。ラインがこう L 型に、魚いましたね。いますね。いい感じでラインを緩ましてフォーリングさせられました。ナイス。6月の末ですね、今時期的に。で、今日は午前中クロダイボートからクロダイ釣りをしてきました。でタックルをちょっと解説しますけど、ロッドが、7番ですね。でフライがかなり、ね、重いんですよね。こんな感じのフライなんですけど、だいたい、ね、1グラムとか 1.3 グラムとかあって、淡水のフライなんかに比べるとかなり重いです。重いんで、その分番手が高くなりますね。まあ、5番とかだと非常に投げにくいと思うんで、やっぱり7番とか8番になるんじゃないかなと。で今日は9フィート半の7番で7番ラインで、釣りをしました。フローティングラインですね。でリーダーがない、ブレッドループをフライラインの先端につけて、このループのところに直接 1X のフロロ、これをね1メーター21メーター50、まあ、その場所によって変えてますけど、つけて、でフライですね。で貝が落ちたのを演出するような感じでフォーリングさせて食べさせるんで、このシステムがいいんだと思います。まあ、自分もいろいろね試行錯誤した人に習って去年からやってるんですけど、非常にね面白い釣りなんで、まあ、興味ある方はやっていただくと、比較的簡単に条件合えば釣れますんで、おすすめですね。